スウェーデンは守備を固めて速いカウンターで行け。日本の方が明らかに上。でもサッカーは何が起こるかわからない。日本はめちゃくちゃ速いし、スウェーデンの守備を簡単に抜いていくんじゃないか。日本がスウェーデンを寿司にする。日本はグループ首位を狙うために勝つだけじゃなくて、できるだけ多く点を取りに来るぞ。こんにちは、葵です。こんにちは、きなです。今回は2026年6月26日に行われたワールドカップ3戦目、日本対スウェーデン戦をリアルタイムでスウェーデンサポーターと話していくよ。3戦目も行くぞ。この試合も勝ってノックアウトステージだよ。この試合の視聴者アンケートはこんな結果だよ。圧倒的な日本勝利予想。じゃあスウェーデンサポーターのスベン君とリモートをつないでいくよ。ヘイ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 。スベン君とはいっぱい話してきたけどついに試合だね。じゃあスウェーデンサポーターの声を聞かせて。任せて。スベン君、試合前のスウェーデンサポーターはどんな感じ？みんなめちゃくちゃ気合入ってるよ。私も気合入ってるよ。ここでグループの行方が決まるぞ。応援する側も最低でも勝ち点1できればそれ以上っていう感じだね。最低でも引き分けか。勝てたら最高だけど、まずはポイントを取ろう。もちろん勝ってグループステージを締めようっていう人も多かったけどね。前向きだね。前向きだよ頑張れスウェーデン、全力でいけ。俺たちは一緒にいるっていう応援が多いんだ。あと今日は大切な試合だからボールから目を離すな。チームとして戦えっていう声もあったね。でも日本のことをかなり警戒してる人が多かった。そこ詳しく聞きたいな。日本はいいチームだけど、実際どれくらい強いんだ？日本は普通に強いよ。日本はめちゃくちゃ速いし、スウェーデンの守備を簡単に抜いていくんじゃないか。日本が 3-0 とか 4-0 で勝つんじゃないか。日本が勝つ、しかも楽に勝つって言ってる人もいた。結構厳しい見方があるんだ。かなりある。日本がスウェーデンを寿司にする。スウェーデンの守備が不安だから日本のスピードと相性が悪い。日本の方が明らかに上。でもサッカーは何が起こるかわからない。ボールは丸い。確かにどうなるかはわからないよね。完全に諦めてるわけじゃない。むしろ怖いけど戦えるって思ってる。でもスウェーデンの勝利を信じる声もあるでしょ。もちろんスウェーデンが 2-1 で勝つ。0-2でスウェーデン。日本を倒す。スウェーデンが日本を粉砕するって言ってる人もいた。スウェーデンが勝つのに大切なのは何なのかな。まずは自信がね。自信を持て。全力でいけば勝てる。グループステージを勝利で終えよ日本はあれがうまい、これがうまいって言われてるけど、スウェーデンの選手は日本より大きくて高いんだから、そこを使え。高さとフィジカルってこと？そういう感じだね。日本のスピードや細かさを警戒しているからこそ、スウェーデンは自分たちの強みを使え。日本の強みの速さでスウェーデンを粉砕だ。スウェーデンは守備を固めて速いカウンターで行け。う。守りを固めて泥臭く 1-0 で勝てばいい。内容より結果って感じだね。まさにそれ。綺麗に勝つ必要はないから、とにかく勝ち点を持って帰れ。攻撃は最高の守備。思い切って前に出ろって意見もあるし、サポーターは分かれてるよ。人それぞれだね。そうだね。ただ共通してるのは日本に好きなようにやらせるなってことだと思う。ボールから目を離すな。チームとして戦え。走ってもっと戦え。っていう感じだね。気持ちがかなり強いね。うん。戦術の話もあるけど、最後は全力でやれっていう空気だよ。でもさ、数日前は日本を怖がってる人もいたよね。最悪も覚悟してる。またひどい負けを見ることになる。かなり落ちてる人もいるよ。それはかなりネガティブだね。オランダ戦を見るとかなり守備が不安。守備の不安は大きいんだね。大きいね。守備がひどい。スウェーデンにはプランがなさそう。選手に対しても厳しいの？めちゃくちゃ厳しいよ。どうせ決勝トーナメント行っても最初で敗退する。もうさよならスウェーデン。応援だけじゃないんだね。応援も多いけど不安もかなり多い。日本が怖いというより、スウェーデン自身の守備とかチーム状態に不安がある感じ。日本は速い。スウェーデンの守備は不安だから噛み合ったら危ない。スタメン発表されたけどどうかな。スタメンは結構荒れてる。何がそんなに荒れたの？一番大きいのはキーパー変更とタハアリとベリバルが出ないこと。ここへの声がかなり多い。キーパー変わるなんて珍しい。やっと一番いいキーパーが来た。いい選択だ。この判断は天才的だ。このキーパーの方がいいんだ。いや、そこが割れてるんだよ。大会中にキーパーを変えるのか。守備がさらに混乱するって不安がってる人を見た。しかも守備への不満がある中での変更だからざわつくよね。タハーリって人は？タハーリ出さないのか。前半からドリブルできる選手が必要なのに。
タハーリがいないなら勝てない。ということは日本にとってはいいことだね。ベリバルは？ベリバルを見たかった。なんで出ないんだ？スタメンに納得してない人が多いんだね。ということは監督への不満もある？あるね。ポッター監督の選び方に不満を言ってる人もいた。日本相手にただ待つだけじゃなくて、自分たちから何か起こせる選手を出せよ。このスタメンとフォーメーションだと負ける。このプランは大敗するつもりなのか？まだ5バックなのか。3点か4点取られるんじゃないか。天才的な一手か、それとも狂気か。成功したらすごいけど失敗したらめっちゃ叩かれそう。多分ね。スウェーデンでは日本戦の前に期待と不安が一気に混ざってる感じだね。日本がどう来るかって予想も出てるのかな。少しだけ出てたよ。日本はグループ首位を狙うために勝つだけじゃなくて、できるだけ多く点を取りに来るぞ。日本は大量得点を狙うかもって思われてるんだ。そうだね。日本はもう次に進める状態だけど、だからって負ける気はなさそう。日本は本気で来るぞ。スウェーデンは勝ってもブラジルだぞ。2位ならブラジルが待ってる。先のことよりまず負けないことが一番大切が。っていうスウェーデンサポーターの試合前だね。じゃあキックオフだよ。日本頑張れ。シャールソレリーケル。走れ、今だ。行け、男たち。彼らはすごい攻撃陣を持ってるのに攻撃できないんだな。私の予想は日本にスウェーデン。お互いのために戦え。祖国のために戦え。できるぞ、スウェーデン。彼らはサッカーが本当に下手だ。前半終わって0対0だね。アディショナルタイムの緊張感がやばかったよ。スベン君、スウェーデンサポーターはどう？まずはホッとしてるね。息が詰まるような展開だったけど、0-0でハーフタイムに入れたのは大きい。スウェーデン的には耐えたって感じなの？そうだね。もちろん満足してるわけじゃないけど、まず失点せずに折り返したのは安心材料。勝ちに行くというより勝ち点を守る感じ。勝ち点をどんな形でも守ってカウンターでいけ。日本相手に無理して崩れるよりまず 0-0 を大事にしろ。前半の内容には不満もあるのかな。あるある。めちゃくちゃある。でもその前にキーパーへの評価はかなり高かった。難しいシュートを止められるキーパーがいてよかった。キーパー変更してよかった。試合前はキーパー変更で賛否あったけど前半で評価されたんだ。少なくともハーフタイム時点ではあのキーパーじゃなかったらビハインドだったよ。ケイトのシュート止めないでよ。あれは本当大きかったよね。素晴らしいセーブだったし安定してる。スウェーデンサポーターからすると0はキーパーのおかげって感じなの？かなりそう見られてるね。じゃあ守備全体が良かったっていうよりキーパーが良かったって感じ？そのニュアンスが強いかな。キーパーは褒められてるけどチーム全体にはかなり不満が出てる。一番多かったのはなんで攻撃しないんだっていう不満だね。さっきは0対0は大きいって言われてたのに。もっと勇気を持て。ボールをボックスに入れろ。前に進むのが遅すぎる。日本は勝たなきゃいけない状況なんだから、スウェーデンはもっと攻撃するべきだ。もっと攻めてほしいってこと？でもただ攻めろっていうより攻撃のやり方にも不満があった。どういうこと？日本の選手が何人もいるところに無理やり突っ込もうとしてるから、空いてるスペースを見つけろ。前に行くのが遅い。判断が遅い。もっとシンプルに攻撃陣へボールを入れろ。前線にいい形でボールが入れれてないんだね。まさにそれ。攻撃陣に仕事できるボールを渡してくれ。中盤はどこにいるんだ？中盤が完全にダメだ。ボールを扱える選手にちゃんと渡せっていう強い不満があるね。スウェーデンサポーターは前線より中盤に不満があるの？そう見えん。前線が悪いというより、そこにボールが届かないことへのイライラが強い。判断力が足りない。スウェーデンサポーターハーフタイムでかなりキリキリしてるね。0-0 で安心はしてるけど中盤と攻撃にはかなり怒ってる。だから後半に向けて交代を求める声も多いんだ。タハーリ選手？そうタハアリを入れろってたくさんの人が言っているよ。試合前から言われてた選手だね。そう前半を見てもやっぱりアリが必要だ。アリを入れればもっと攻撃が増えるし、もっと勇気を持てる。後半はもっと攻めるためにアリを入れてほしい。もうポッターに直接頼み込んでくるわ。いっちゃえいっちゃえ。他にもポッター監督への不満もやっぱり出てるよね。ポッターは休憩中に0-0で行こうって言ってそう。サポーターからは攻める気が足りないって受け取られてた。後半で魔法を使え。最後の45分で何か変えてくれ。ポッターだから魔法を期待されちゃったんだね。そういうことか。選手たちが挑戦するのを怖がっていて、相手にパスでかわされるのを見ているだけだ。怖がるな。もっと挑戦しろ。君たちはよくやってる。このまま続けろ。いい前半だった。すごいセーブだった。オランダ戦よりいいよ。このまま続ければいける。
そして一番多いのはもっと勇気を持って攻めろ。っていう声が本当に多いんだ。後半はただ耐えるだけじゃなくて、もっと勇気を持って勝ちに行ってほしい。スウェーデンサポーターのハーフタイムはこんな感じだよ。じゃあ後半見ていくよ。また 5-0 で終わらせたいのか。情けない。ちゃんと立て直せよ。こんなひどいチームをどうやったら作れるのか理解できない。連携もないし、全くプレーの考えもない。ボールを持つのが怖いみたいに、ただ適当に蹴ってるだけ。どうせ突破する資格なんてない。このチームは完全におかしい。日本に押し込まれてる。目を覚まさないと。見ててイライラする。信じられないくらいひどい代表だ。一体何がしたいんだ。中盤がボールを保持することも奪い返すこともできない。母ありを出せよ。何やってるんだ。ナイススウェーデン、よくやった。ほら見ろ、そうやればいいんだよ。なんてゴールだ。嬉しすぎて泣ける。くそー、お前ら大好きだ。何やってるんだよ。ボールを前に運べ。審判、もう終わらせろ。試合は1対1だね。日本はグループステージに通過でスウェーデンは3位だけどノックアウトステージ進出決定だね。それでオランダが1位通過だね。スウェーデンサポーターはなんて言ってるかな。やっぱり決勝トーナメント進出への喜びだね。日本と1対1で引き分けてスウェーデンが次に進めるってなってかなり祝福ムードだよ。やっぱりみんな喜んでたの？そうだね。おめでとうスウェーデン、よくやった。いい仕事した。決勝トーナメントだっていう声はたくさんあったよ。ノックアウトステージ進出は大きいよね。この勝ち点1は本当に大きかった。もう眠れないくらい嬉しい。仕事前に睡眠不足だけど、この試合を見る価値があった。スウェーデンは深夜だもんね。だから余計に起きて見てよかったっていう感じがあったんだよね。8ヶ月か9ヶ月前にスウェーデンがワールドカップの決勝トーナメントに行くって言ったら笑われたよ。って言ってる人もいてさ。ワールドカップ予選では1勝もできなかったしね。そうなんだよね。まさかワールドカップに出て、しかもグループを突破するなんて信じられないって言ってる人もたくさんいるよ。ワールドカップに行けたこと自体もすごいし、さらにグループを抜けたのも奇跡だよ。もうここから先は失うものがない。ここからは全部勝ち取りに行くだけ。プレッシャーはない。前向きだね。まずはここまで来たこと自体を喜んでる人が多いよ。そしてこの試合でキーパーの評価がかなり上がったね。日本のシュートも止められちゃってたもんね。新しいキーパーが本当に良かった。って声が本当に多いんだ。今日のキーパーは明らかに良かった。このままゴールに立たせてほしい。新しい正ゴールキーパーが見つかったかもしれない。俺たちにはスーパーゴールキーパーがいるってみんな喜んでるよ。試合前はキーパー変更に賛否あったけど、結果的には良かったって見てる人が多いのかな。そうだね。いいキーパーをスタメンに入れたのが決定的だった。先に進めてこんなにみんな喜んでる時に変なこと言ってる人もいるのかな。内容はトップパフォーマンスではなかった。嬉しいけどこれで十分とは言えない。ギリギリだったし、次で敗退するだろうね。せっかく突破したのに。でも気持ちもわかるんだよね。次の相手が強くなることを考えると、この内容で大丈夫なのかって不安はある。笑えばいいのか泣けばいいのかわからない。ここまで来たからこそもっと良くなってほしい。みんな厳しいんだね。守備の不安はまだ消えてないね。日本戦で引き分けられたのは良かったけど、もっと前に運べる選手がいないと次は厳しい。攻撃面の不満もあるのかな。あるね。もっとシュートを打て。チャンスがあるときはゴールを狙え。コーナーをもっとうまくやれ。勝てた可能性もあったって人もいたんだよね。そんなこと言ったら日本も勝てた可能性あったよ。ノックアウトステージ進出したし監督も評価されたのかな。試合前や試合中は結構批判されてたけど、試合後は評価する声も出てたね。専門家たちは黙っとけ。ホッターと選手たちは予想以上のことをした。ポッターに大きな拍手。手のひら返し成功だね。でも勝負の世界だから、結果を出したら評価されるのは自然だと思う。今のチームはまだ成長途中だってわかるけど、選手たちはやろうとしてることを信じてるし、チームの雰囲気やコーチングも良さそうだ。完璧じゃないけどチームとしてまとまろうとしてる。そういえばスウェーデンって世代交代中って言ってたもんね。日本について何か言ってる人はいたのかな。みんなノックアウトステージ進出したことが嬉しくて、日本について話してる人はほとんどいないけど少しいたよ。日本は思ったよりずっとサッカーが上手かった。日本戦は両チームとも消極的だったけど、
同点でもいい結果だからね。それでも楽しい試合だった。両方とも引き分けに満足していたんじゃないか。日本がかなり上手かったけど、スウェーデンがワールドカップを続けられて嬉しい。日本はもう突破をほぼ決めていたし、いい試合だった。日本対ブラジル戦頑張って。日本を応援してるよって言ってる人もいたね。まず突破できたことが最高に嬉しい。少し前なら信じられなかった決勝トーナメント進出だから喜びは大きい。スウェーデンは完璧じゃない。でも先に進んだ。スウェーデンサポーターは今はその事実を一番喜んでると思う。ブラジル戦頑張ってね。頑張るぞ。スウェーデンはフランスかノルウェーと試合って言ってる人が多かったけどね。それじゃあヘイロー。ヘイドー。 2位通過だね。よかったよかった。ケイトが主審にソックスが短いって注意されてたけど、あれはおかしいよね。試合前に事前チェックで問題ないって言われたのに、試合中にいきなり履き替えろって言われたんだって。はふざけてるの？ふざけてるね。もしあのソックスのままだったらあのシュートも入ってたかも。あれ、ソックス変えた後だっけ？感覚変わってるし、それなら入ってた可能性あるね。しかもその間10人で試合だったし、あの審判はおかしかった。あの時間帯ちょっとスウェーデンに流れ持っていかれちゃったしね。エルサルバドルの審判ね。顔覚えたからね。それについては宮本会長も不可解ってことで、確認するかもって言ってたみたいだね。確認するかもじゃなくて絶対しなさい。それで、これが最終順位だよ。森保監督も1位通過は途中で諦めたのか本気で行くのやめた感じやったね。そうだね。1位になるためには3点も取らないといけないからね。でも冨安選手と佐野選手を完全に休ませられたことは大きいよね。でも今日の青はすごかったよね。あのミドルも決めてたらスーパーだったね。次のブラジル戦はいつなの？6月30日2時キックオフだよ。深夜だからみんな見られるね。ここからは負けたら終わりで、森保ジャパンも解散だから今まで以上に緊張するね。ブラジルに勝つしかないね。そうだね。もっとこの代表の試合を見たいよ。じゃあ今回はこんな感じで終わりだよ。ご視聴いただきありがとうございました。ブラジル戦もみんなで応援していきましょう。ご視聴ありがとうございました。